まだ慌てない慌てない。はい、ありがとう。はい、バター取れた。でっけ。うん、ありそうですね。いててててて、ちょんとかかっただけ。もう危なかった。なんじゃ37、8あるじゃん。38。半端じゃあるじゃん。すげえ。すげえ、やった。大したもんだ。やりましたね。やった。ちっちゃいか。わ。箱フグです。黄色い、真っ黄色だねこれ。ヌルヌルしていいかなこれ。うん。そうだ。ああ、切れた。うん。なんだかな。よし、ありがとう。サンキュー。ありがとうございます。ない、36ぐらい。うん、36ぐらい。
魚がされるとちょっと悪い。これ初めて釣ったな。